それでは皆さん第3試合盛り上げていきますよ。ということで参りましょう。先攻京介、後攻ノアール。Everybody say スリーグレス楽しんでますか。ちょっと今日札幌暑すぎて沖縄と勘違いして来ちゃいました。すいません。Put your hands up! いやいや、北海道の若手同士バチバチの対決を見せてくださいました。さあ皆さんの心の中で勝敗を決めてください。引かれた方、そして勝った方はどちらか。それでは早速聞いてまいります。先攻京介、はい、後攻ノール。おー、スプリットディシジョン、もう一回聞いておきますか。先攻京介、はい、ありがとうございます。後攻ノアル、はい、ありがとうございます。聞く場所によっても聞こえ方が変わりますからね。さあ3人の陪審員の方にジャッジしていただきましょう。真ん中陪審員の方は帰ってきたんでしょうか、ちゃんと。ということで聞いてまいりましょう。3、2、1、ジャッジ。おお、2票獲得した京介の勝利です。ほら、ありがとうございました。この後楽しみましょう。ナイスナイス、ちゃんと。